返しないことを描くことによって、マイナスからプラスに。そしてそれをより明確に、確信に変えるそのプランニングをしていく。で7番に関しては僕はバツをつけてました。ただ実践試験を受けるのは自分であって他人ではないので、僕は他人のことが気にします。で、また過去からできるのは予測でしかないので、それは決まりきったことではないので、僕は決まったことではないので、もう新たな気持ちで臨むことに決めます。以上。率は関係ないってことですか？じゃあ三角やらない。じゃあ次。丸の理由を。逆に低いから頑張ろうと。意欲にして、とりあえず長いより短いというか一緒か、何